ウイルスを含んだ飛沫感染から身を守る、重松の N95 マスクラムダライン。今回はこちらのマスクをご紹介します。 N95 マスクはナイオッシュ米国労働安全衛生研究所規格に合格した高性能なマスクです。医療施設などにおける日常業務での感染の可能性を最小限に抑えます。さらにラムダ型になった補形テープが立体構造をしっかりキープ、呼吸も会話も楽にできます。金属部品を使用していないので廃棄時の分別が不要です。N95 マスクの正しい装着方法をご紹介します。マスクを広げて鼻当てを平らにします。締め紐の下側を首にかけます。その際、上側の締め紐はマスクの外側に来るようにします。マスクの両端を持ち、顎から口と鼻を覆います。片手でマスクを押さえ、もう片方の手で上側の締め紐を頭頂部にかけます。アジャスターを持ち、締め紐を引っ張り、長さを調節します。上下の締め紐が緩まないように、張り具合を調節します。鼻当てを両手の指で押さえて、鼻に合わせます。次に密着性の確認をしましょう。マスク全体を両手で覆い、息を吐きます。マスクと顔の間から空気の漏れがなければ、密着性は良好です。顔の小さい方で、顎部の密着性が確保できない場合、下側の締め紐を頭頂部にかけると、顎部の密着性が向上します。さらに、機器を使用して密着性を確認する方法もあります。重松の MNFT マスク内圧フィッティングテスターはリアルタイムでマスク内圧・漏れ率を確認できるので便利です。漏れ率が 10% 未満を示していれば正しく装着できています。詳細については当社へお問い合わせください。漏れがある場合はマスクの位置、鼻当て、締め紐の調節をしてください。N95 マスクの正しい外し方、廃棄方法をご紹介します。頭頂部にかけている上側の締め紐を外した後、首にかけている下側の締め紐を外してください。二次感染を防ぐため、マスクの表面に触れないように注意しましょう。外したマスクは適切に処理してください。N95 マスクは正しく装着、使用することで感染症から身を守ります。重松製作所は医療現場で働く方々を応援しています。